その昔、人々は大地を失い、悠久の時を経て巨獣の背に国を構えた。永遠に続くと誰もが信じた太平の世。巨獣は長き眠りから目覚め、全てを奪い、運命の時は戦乱の世の始まりを告げた。行こう。戦いの終わりを待つ人がいる。私信じてなかった。巨獣が目覚める日なんて来ないと思ってた。逃げやしねえ。俺はな、死にに来たんだ。千年の時を超えし矢だ。今こそ果たそうぞ。Blood of Bahamut.